はい、どうも皆さん、ご機嫌いかがですか？リクヤギです。本日もこちらヤバいスニーカーを購入したので、早速見ていきましょう。購入したスニーカーがこちら、エアジョーダン4レトロということで、こちらミリタリーブルーです。まあ、インダストリアルブルーっていう名前らしいんですが、このね、ついに復刻したミリタリーブルーですよ。ただボックスがね、なんか年々ちょっとコストダウンが図られてるのかなっていうふうに思います。こっちはブレッドの箱で、こっちがインダストリアルブルーということで、そうね、ここが違ったりここが違ったり、いろいろ変化があるんですね。ということで、早速開けていきましょう。はい、ということで肝心の中身がこちらなんですが、いや、めちゃくちゃいいですね。いや、超かっこいいな。一応前回自分ちょっとエンプロイストアに行って爆買いしてきたんですが、そこに行った時、こういろいろ袋に詰め込みまくって、あれ、これ買わなかったらジョーダン4買えるよなって冷静に考えて、でそっちの方で我慢して、そのまんまその足でジョーダンストア、ワールドフライト東京に行ってこれを買ってきたんですが、めちゃくちゃいいですよね。そう、こんないいスニーカーが、そう、なんか悩みに悩んで吟味して買えるっていうぐらい余裕があるっていうのも、いやー、いい時代になりました。ということで、まずレビューしていきたいんですが、そう、気になった点というのは、まず色味ですよね。このアッパーがホワイトじゃないんですよね。こう比べてもらうと分かりやすいかもしれないんですけど、こちらがちょっと前に出てたワットザの方なんですけど、ほら、色味違うんですよね。この水色の部分は、あ、そっか、タンタグの方は若干違くて、ライニングの方も若干、あ、色違いますね、これ。若干こっちの方が明るいブルーになってるんですね。へぇ。そ、こちらが一応プラパーツの方なんですけど、プラパーツの方、ほぼほぼ同じ色かなっていう風に見えるかもしれないんですが、やっぱ若干こっちがくすんでる感じが、こっちの方が明るいブルーですね。で、この中の方のインナーのメッシュの方も、こっちが若干くすんだようなブルーになっていて、ちょっとしっかりしたブルーになっています。今回のインダストリアルブルーは全体的に色味が落ち着いていて、なんか大人が履きやすいような色味になってるんじゃないでしょうか。気になった点、あとここですね。このボールチェーンからこのペラペラになっちゃったりして、これはすごいコストダウンですよね。あと、この靴の中に入っていたのも、紙製のシューキーパーからこんな感じで、ただ紙が丸め込まれたものが入っていたりと、なかなかコストダウンが図られてるなと思いました。黒タグです。それでは早速見ていきましょう。ぐぐぐっと。で、まずアウトソール。カラーリング、前の方がグレーになっていて、ここは完全なホワイトって感じですかね。で、ブルーの切り返しになっていて、ここは塗られてるのかな。で、かかとの方に来て、こちらエアバッグが。中身はホワイトですね。で、つま先の補強パーツ。これがちょっとヌバック調の素材ですね。結構スベスベした感じになっていて、レザーになっています。で、アッパーのレザー。このくすんだホワイト。これが結構上質ね。素晴らしいですよ。このようになっていて、こちらですね。プラパーツ、樹脂パーツですね。こんな感じで、ブルーの色味が落ち着いていて、非常にこう合わせやすそうな感じがしますね。で、ここも樹脂パーツの中に、こんな感じで、ブルーのテキスタイルがありますね。で、このね、かかとの方のこの大きいプラパーツもかっこいいですよね。そう、バスケットゴールみたいな感じなんでしょうか。このようになっていて、そう、なんかこの辺が気になるよみたいに言ってるのを、SNS とかで見かけたりするんですが、まあ大体こんなもんだよなっていう感じなんでしょうか。個人的にはそういう風に思います。続いて内側です。まあデザイン的には外とそんなに変わりないような感じになっていて、まあここにつなぎ目があったりして、やっぱレザーの質感いいですよね。そして何よりこの色味がかっこいいし、まあデザインはジョーダン4めちゃくちゃいいですからね。このようになっていて、あ、ここのズレが気になるっていうのもよく見かけるんですが、まあ個人的には気にならない範囲ですね。自分のはこのようになっています。続いて正面からです。いや、もうシルエットめちゃくちゃいいですよね。なんかボリューミーでありながらシュッとしたような感じ、これが
このジョーダンの素晴らしさというか、ナイキのいいとこですよね。このシュッとしたシルエットめちゃくちゃかっこいいし。で、こんな感じになっていて。で、シューレースもこのようにホワイトのひら紐になっていて、この中の方もしっかりこんな感じで、樹脂パーツがあって、中にこう、石したりがあるというような感じになっていますね。で、この辺はこんな感じで切り返しになっていて、これもレザーになっています。すごいですね。で、タントップにはこのようにフライトロゴがあります。はい、ということで、かかとです。いやー、もうこのね、オリジナル仕様での復刻をどれほど待ち望まれていたか。いやー、最高ですね、ナイキエア。めちゃくちゃかっこいいです。続いてアウトソール。このように、まあ、ヘリンボンパターンになっていて、こちらナイキのロゴが。これもレトロでかっこいいです。続いてライニング。履き口周りはうっすらグレーですかね。ホワイト。ホワイト、うっすらグレーって感じですかね。かなり毛足の長いテキスタイルになっていて、シューターの裏はこのように、エアジョーダンのロゴが逆さまに縫い付けてあります。で、ちょっと見にくいかもしれないんですが、この部分にはシューターがね、しっかりこうゴムで固定されています。内タグです。続いてインソールはこんな感じ。起毛感のある素材で、こちらにはナイキエアのプリント。で、裏側はこんな感じで結構柔らかい素材感になっています。こんなインソールになっていますね。インソールを外した内側はこんな感じになっていますね。はい、ということで早速履いてみました。いかがでしょうか？いや、めちゃくちゃかっこいいな、このミリタリーブルー。最高すぎないですか、このレザーアッパーがめちゃくちゃ美しいし、もうデザインだってかっこいいし、そしてこのカラーリングですよ、もう完璧すぎるわ、超最高だわ、うわやべえな、いやもうこれは前からめちゃくちゃ欲しかったんで、まさかここまで買いやすいとは、いやーほんと素晴らしいモデルです。はい、ということで続いてこんな感じです。いかがでしょうか。いやーマジこのシルバータブとの相性最強ですね。超いいわ、でこのかかとのナイキエアーね、いやーもうこれ最高ですよ。もう色合いのバランスが最高っすもんね。ではこの辺でサイズ感の話していきましょう。サイズ感なんですが、そうやっぱりエアジョーダン4かなり細めです。そう普段履いたことがある人であれば、まあ、普段通りのサイズでいいと思うんですが、ナイキの中でもかなり細めのデザインになってるので、そうですね、まあだいたいハーフ上げぐらいがちょうどいいんじゃないかなっていうようなサイズ感にはなっています。アッパーも固めで、ここら辺のねパーツがやっぱ小指のところに当たるっていうのをよく聞くので、やっぱかなり狭めに感じますね。はい、ということで続いてこんな感じです。いかがでしょうか。このスウェットパンツなんですけど、これでわかりますかね。そうイージー号車っていうことでやっと届いたんですが、これ意外にこのスウェットのシルエットが良かったんですよね、めっちゃいいんですよ。これがこんな感じになっていて、かっこいいなぁ。履き心地ですよね。履き心地はまあ普通のジョーダンって感じですよね。まあ自分みたいに足幅が細い人だったらかなり履き心地は良くて、しっかりこの足首までホールドしてくれるんで、履き心地はいいんですけど、まあやっぱ人を選ぶような感じですよね。まあ、クッションとかはしっかりしてるんで、その点は安心できるんですけど、何分ね、ラストが細身なんで、まあ、おかげでこのかっこいい見た目になってるっていうところは大いにあるんですが、いやー超かっこいいです。はい、ということで続いてこんな感じです。いかがでしょうか。まあ黒パンツもいいですけどね、まあ、個人的には明るいパンツを合わせて履きたいですね。あとこれからの時期はやっぱこの短パンショーツとかに合わせて履いていきたいですよね。この感じ超爽やかで、いやーほんとかっこいいわ。変えてよかったですね。超いい、うわーもう最高ですね。こうやっぱオリ
ジナルカラーの冗談はたまりませんね。もう今んとこトップクラスですかね、今年買った中では。まあ言うて今年そんな買ってないんですけど、いやーほんとかっこいいです。あとオリジナルカラーで言えば、年末のなんだっけな、コロンビアだったかな、エアジョーダン11、あの辺もかなり楽しみですよね。いやーほんと最高なスニーカーです。ということで本日の動画はここまでになります。また次回の動画でお会いいたしましょう。じゃあね。